してきましたのは、さいたま市政策業協会土木部のユニット車とダンプトラックです。緊急輸送道路確保のため、事故車両の撤去、並びに廃材等の除去を行います。この訓練は、地震によるブロック塀の倒壊や倒木、さらには放置自動車等の道路上の障害物を取り除き、災害時の緊急車両の通行や救援物資の輸送経路の確保をいたします。さいたま市建設業協会は現在、浦和支部、大宮支部、野々支部、岩槻支部、合わせて209社が加入しております。市と災害時における協定を結んでおり、災害時の応急対策に対する初動体制の強化に努めております。では亀裂修復作業完了のメルに立ち、浦和消防署